こんにちは。トークの時間になりました。音楽あったもんいいよね、バッグ。どう？バッグに音楽流れててもよくない？一本さんにいたの？一本さん？なんか。トークにふさわしい音楽をお願いいたします。そうだね。お願いしようか。あ、さっきお客さん呼びますか？今からあのトーク始まるんでよかったら前に聞きに来てください。何のトークかいったの？ファミリーバンドデーで今日は、ファミリーバンドの子供たちにあの質問したいことが結構いろいろあって、それを聞いてみたいと思います。で、今から、T シャツの宣伝があります。どうもこんにちは。皆さん楽しんでますか？ヤマウト物販ブースからちょっとお知らせです。本部バーの隣でヤマウト15周年を記念して物販いろいろ置いてます。こちらドネーションの金額によってプレゼントをさせてもらおうと思ってまして、まず T シャツ、いろんな種類があるんですけども、 T シャツが3000円のドネーションで、お好きなものをプレゼントさせてもらってます。と、手ぬぐい、藍染めのすごくいい手ぬぐいが、2500円のドネーションでプレゼントさせてもらってます。とこちらの15周年記念ポスター、こちら500円でプレゼントさせてもらってます。あと缶バッジ、いろんな色があるんですけども、そちら200円以上のデーションで、お一つ持って帰ってください。ぜひぜひあの遊びに。くるくるマーケットもやってますので、何かあのいらないものというか何かと交換で服とか持って帰ってもらって、でそれで200以上のドネーションでこちらも缶バッジ一つ持って帰ってください。ぜひぜひ遊びに来てください。よろしくお願いします。ありがとうございます。すいません、ちょっと車のローンハッキーローンの方、車の色お願いします。よろしくお願いします。前半が終わって、今3バンドライブをしてもらったんですけど、夫婦で音楽をやることをどんな風にみんなが感じながらステージに立っているのかなっていうのを親としても聞きたいですし、いろいろ音量大丈夫？聞いていきたいと思います。マイクの音大丈夫？はぁはぁはぁ、聞こえてますか？大丈夫？じゃあちびっこからいきましょうか。じゃあさおとちゃん、自己紹介、自己紹介と好きなミュージシャンを教えてください。はい、バクマイズのサートです。好きなミュージシャンはレッドホットチリペッパーズです。すごいなぁ、すごいすごい。あ、年もごめん教えてください。8歳です。8歳、イエーイ、サートちゃん、イエーイ。アルヤバンドのアマネです。好きなミュージシャンは、アルヤバンドです。
歳です。7歳、はい。ハリハタシスターズのななみです。好きなミュージシャンはさよこおとならです。へー、10歳です。ミュージシャンはいますか、太郎くん。あ、アムちゃんが。ごめん。刺激を受けたミュージシャンは、ちっちゃい頃からいろんな音楽を聴いてて、うん、ビートルズとか清志郎とかがずっと大好きで、で、最近だったら、ヘビーメタルの人間椅子っていうバンドがあって、うん、そのバンドはなんだ、うん、妖怪とかなんかそういうちょっと怖い系な歌詞とかなんですけど、そういうなんかそういうジャンルがなんか私はすごい好きなので、なんかあすごい自分っぽいバンド見つけれたなと思って。人間椅子、方向転換していくかな。取り入れたいですか、バクマイズの中に自分のしていきたい音楽を。今バックマイズでやってる曲も全部もうほとんど全部好きな曲だから、うん、今バックマイズでやってる曲でも全然楽しいです。ありがとう。おかりちゃん、同じ質問いいですか。どう、あ、自己紹介。うん、自己紹介。私で14の藤村ひかりです。そう、刺激を受けた、うん、ミュージシャンいますか？刺激を、いや、別に特にないです。ない？本当。ただ聞いてるだけで、うん、なんか刺激みたいなのはあんまないです。うん、あ、そうなんや。この間見に行ったの何やったっけ。あ、サマーソニック。うん、
その時にわーとか思うミュージシャンいいんかった、生で聴いて。ああ、あれはもうほんまにうわーってなりました。あ、なってるやん。どんなミュージシャンでしたか？レッドホットチリペパーズっていう人とラッドウィンプス。ありがとう。まさこちゃんある？次、愛ちゃんにも同じ質問。愛ちゃんの、はい、14歳の中3の愛です、うん、まあ僕も前者に同じくあんまりその刺激を受けたっていうのはあんまりないかな。まあなんかいいなと思う曲とかはあるけど、うん、別になんか刺激みたいなものが、今ドラム練習してるな。まあもちろんどんな風に練習してるの？ドラム。例えば好きな曲とか、YouTube で見つけたりとかして、まあ、それを耳で、耳から。一日毎日してる？いや、最近はぼちぼちって感じ。次、タロ君。春夜バンドの。サロ17歳です、はい。まあ、影響を受けたというか、すごいなって思うベーシストは、うん、そうですね、まあ、レッチリのフリーとか、プライマスのレスクレイプとか、ラッシュのレディリーとかなんですけど、うん、まあ、目指すはその辺ですね。かっこいい。将来なんかどんな感じの音楽したいとかありますか？あ、将来はまあ音楽家になるとは別に思ってへんけど、うん、続けていきたいですね。ベースは。あるなんか。頑張りたいんですよ。この中で、うん、将来的に音楽を仕事にと考えている人、うんうんうん、手を挙げてください。楽しいことありますか？なんか一番楽しいのは、うん、なんか初めての新曲とか、うん、これをやろうってなったカバーがを覚えるのとかがすごい楽しいです。いいね。あまねちゃん。普通に学校に行っている方は
あ、そしたらちょっと聞きたいんですけど、学校と音楽、家族で音楽しているなんか両立みたいなのが対してなんかありますか、大変とか。いや、でもそんな大変とかはあんまり思ってなくて、その、まあ、学校も、まあ、学校も楽しくないけど、まあ一応その高校とかも、まあ、行けたら行きたいなと思ってるから、まあ、勉強とかは学校でしてて、で、まあ、帰ってきて暇な時にその楽器触ったりしてるから、その、なんか、どっちもめっちゃやりたいから、めっちゃ大変みたいなことは全然あ、暮らしの中にもう学校も音楽もある。中3です。同じ質問を。あ、いや、そんなに大変とかはないけど、まあ、たまになんか学校行っててよかったのかなみたいな、例えばなんか宿題とか、課題とかが出されるんだけど、それが結構なんか、まあ、やれば終わることなんだけど、やっぱそのやり終わるまでの時間とか、まあ、なんかいろんなことの使い方をちょっと、まあ、自分の中ではちょっと間違ってるっていうか、なんかそんなに学校行ってどこかに就職したり進学したりっていうことをなんかそんなに自分の中ではそこまで価値観が高くなくて、だけどまあそのなんていうかな、そっちの世界も知ってみたいし、そういうので、まあ、興味本位で高校に入ったから、まあ、そういう意味では、まあ、いい経験としてはできていると思うけど、まあ、なんかそれなりになんか思うことはある。今中学2年生なんですけど、去年の中学1年生のも後半からもずっと行ってなくて学校に、でも今はもうただもう家で自分の一番やりたいことだけにこう時間を使ってるから本当に毎日がもう楽しい感じです。たっちゃんは？そう、まあ、バンドは昔からやってるからなんか当たり前みたいな感じだから、それに学校も行くことになったぐらいやからあんま大変さはないんです。はい、ちゃん、まあ、行ってないっちゃ行ってないんですけど、まあでも、まあ、行ってるっちゃ行ってるから、まあ、大体、まあ、そう、本当にそう、そもそもバンドやってないから、そんな、まあだから、完全言ったら、趣味で楽器やってるぐらいなんで、それにそこまで楽器も行ってないから、そこまでそういう、大変っていうのがあったんで。聞きたいことを思いついた人はいますか？ハルさんどうですか？ロック番長。なんか書いたなかったっけ？ちょっと将来的に音楽。あ、そっか。ほな、将来音楽しないんやったら何をするんですか？なんか将来考えてますか？いや、もうこっちはええやろ。なのきちゃんが考えてるのよな。大きくなったらピザが好きなのでイタリアに行ってレストラン屋さんになりたいです。すごい、歌って踊れるイタリアレストラン屋さんやな。はい、そう、将来的に、まあ、音楽をやめるつもりはなくて、その音楽をやりながら
まあ、何かの仕事をするみたいな。だからまあ音楽で食べていくっていうのはまあその時に ならないとちょっとわからないけど、まあ、とりあえず今考えてるのはその音楽もやりつつ働きつつみたいな感じで。じゃあ、かやご屋さんがブワーになって、もう別に音楽でも全然いけるってなったら、ああ、それはそれで。それはそれで、もう音楽で。まあ、音楽やめたら、ものづくりとかが結構、小学校の頃から好きだったんで、なんか技術職というか、そういうのも、私は、大人になっていい家族を作って家族バンドやりたいです。すごいな。おじいちゃんは参加していいんですか？ひろじいちゃん、ひろじいちゃんを参加していいんですか？ちょっと考えてるな。考え中ちゃんと私はもうただとりあえずも音楽が本当に大好きで、今のバックマイズとかも本当にもう楽しいと思いながらやってるから、そのバックマイズの活動もしつつ、なんか自分のバンドとかもなんか作ってみたりしても面白そうやなと思ってます。そのバンドにお父さんは入ってるんですか？いいですか、もちゃん、お父さん出て。あ、ちょっと考え中かな。僕は、まあ音楽は趣味として、なんか暇な時に楽器触ったりするのは、まあこれからもやっていきたいなと思います。まあ音楽が、まあ、本格的になんかバンド活動とかはやる気は特にないです。あるか。いや、無理をちょっとさせてないけど。でも、キーツボテンやってたけど。はい、ちゃん。まあ、こう、将来別に音楽に関する仕事をやりたいわけではないけれど、でも別にその他にこれを仕事にしたいっていうのもないし、でもだからといって別に音楽がやりたくないってわけじゃなくて、うん、僕もやっぱり趣味としてぐらいは、うん、まあやっていきたいなと思います。うん、ありがとう。まあ僕は将来、まあしっかりした何ていうか考えはないんやけど、最終的にはこの地域に戻ってきて、うん、死ぬまで続けていきたい。すごい。音楽はまあなんかバンド組んで、ゆるいバンド組んで、まあ、時々ライブハウスに来られていたな。すごい。もうその時に春さんは、そのバンドに春さんは来ていいですか？探して。意味ないように。ちょっと考えます。まあ、それが春ちゃん春やバンド。ちゃんはるやバンドでお願いいたします。別な感じで。ねー、なるほど。ねー、なんか質問はありますか？まっちゃんあたりどうですか？質問ありますか？なんか聞きたいこと、うん、あるいはアドバイスなど。アドバイスは絶対ないですけど、別にどれぐらいのペースで練習を、うん、っていうのちょっと聞いてみたいですね。はい、うん、家族を代表で一人ずつ。うん、かやこやバンドさん、バンドの練習は、うん、結構バラバラで、月1でやるかやらんときもあるし、ほんと、もっとしてる感じに見える。数ヶ月やらないときもあるし、けど、1ヶ月の間に何日も練習して、その間に備えるっていうこともあるから、結構、なんだろう、そ
これぞれ個人練習、個人練習っていうか、まあ一人一人で、ね、その練習することもあるけど、家族で集まってやるのはその、ライブ前に数日やったりとか、そんな感じで。ねえ、すごい。あもちゃん、バックマイズの場合は、まずそのライブが決まってから、その日のライブのセットリストを決めて、でそのライブの何だろう、1週間ぐらい前からずっとそのセットリストの流れに練習をしています。すごい。ライブがしばらく決まってない時とかもあるので、そういう時はもうみんなでやりたい時に練習、やりたい時にもそれぞれ一人で、一人でドラム叩いてくれて、そんな感じです。ありがとう。まあうちはライブ1ヶ月前かぐらいからちょくちょくやって、最後の方はまあほぼ毎日、まあこの人らが学校行ってるからあんまりできないんだけど、でライブない時は一人でやるときは、まあ、春夜バンドの曲をすることはないですね。そっか、自己練習みたいな、好きな曲、はい、ありがとう。何かありますか、聞いてみたいことを。ゆみえちゃん、どうですか。私は、このバンドのお父さんとかに、母あるんやったら、ちょっと前に出てもらって、お父さん、お父さん、はい、ゆうたさんもマイクが届いたら、なんかもし回ってきたらマイクだけ回してもらえたら、ああマイク、はい、もし来たらね、できればスルーしてもらおうと。前に出てきて、なんか質問があるんやろ。なんや、ほんな春屋バンドのお父さんと茅小屋さんのお父さんに質問です。今聞いて、ってそんなこと思ってたんっていうことありましたか。そうなんや。なかったと思うな。割と予想されたまあ、何が起きても何でも OK っていうところで僕は折れたらいいかなと思います。まあ、もう春屋バンドっていうのはいつ何時なくなるのかわからんっていう状態になるっていうのはよくわかりました。いや、本当家族バンドってね、まあ、長男うちは今大学生なんですけども、もう一緒にできなくなっちたい気持ちがあっても、会えないとやっぱりできないんですよね。やっぱり旬のものやと思うんですよ。で、子供が行さんいるところはね、一人出てもまた下から入ってくるっていう感じであれやけども、だから今この時を思い切り家族でできることを楽しもうっていう気持ちが最近特に出てきます。で、ヒロ君、なんか思いがありますか。思い質問家族番組で、そんなこと。ありがとうございます。バックマイズの出来たいですけど、ヒロ君、僕はびっくりしたのは、そのガヤゴヤバンドさんの練習の感じが、うちは結構やれるなら毎日やる感じなんで、このペースに感動しています。ありがとうございます。ヒロ君はバグマイズすごい思い入れがめちゃくちゃ誰よりもあるみたいなんですけども、この先のバグマイズのビジョン、何も考えないようにしてて、他の面白いこともちょっと気がつきそうなので、どうなるか。あ、子供たち。親もですけど、待ってます。その感じを楽しみに。
音楽だけじゃないよ。そうですね。また。この辺で、まあ、やりたいものが 何になるかっていうのが結構楽しみ。若干お父さん目線。素晴らしい。あ、まあ、今さっき弟が言ってくれたのもあるし、うん、まあ、今日のライブではなかったんですけど、うん、弟が歌う、すごいね、それが。いや、違います。あの、ギターに変えて、うん、やるんですけど、まあ、それで、二人でやったりとかするから、まあ、そういうので、まあ、カバー曲しかしないんで、そういうオリジナルとか、うん、そういうのに発展できたらいいなと。あ、楽しみ。兄弟デュオ。そう、そんな感じです。面白そう。なもちゃん。これからもこの家族バンドの、あのバクマイズの活動はもういっぱい続けていきたいなと思ってるし、うん、うーん、すごい嬉しいね、ひろくん嬉しそう嬉しそう嬉しそう僕はこのアレイですいや、あんま考えてない満たされてる、うん、もうこれで幸せってことやな、うん、ねえ、まあただ完成度を上げていきたい、うん、楽しみ。ピッコたちは何か思いついた、思いついた、サウちゃん、アモちゃんと同じです。これからもバクマイズの活動を続けたい。嬉しいね。お父さん嬉しいね。ね、ファミリーバンドめっちゃ増えてきたよね、まさこちゃん。嬉しいことですね。ね、愛と平和は家族からみたいなのをモットーに、うん、まあ、バックマイクはなんですけど、そんな思いでお父さんが元気になれるのに、妻子供がこうって引っ張られているのがバクマイズなんですけどなんかみんなのバンドもそんな感じに愛と平和をこれから若い世代の人たちが、ね、うん、伝えていってくれたら、うん、嬉しいなと思います。はい、ありがとう、皆さんありがとうございました。ありがとうございました。成長ありがとうございました。またね、後半ハルヤバンドから始まります、うん、はい、ね、よろしくお願いします。お願いします。ありがとう、皆さんありがとうございました。